食毛事例ガイドブックを LINE 登録してくれた方に無料プレゼント。詳しくは概要欄から。はいどうもこんにちは、ハゲリーマンチャンネルのボイジェです。今夜の22時ぐらいです。僕がトルコに行って植毛して8日ほど経過しました。今はお風呂入る前に植毛したところにベビーローションをつけて絶賛20分程度ふやかしているところでございます。こうやって遠くで見ると白いところが壁の背景と相まって顔がより小さく見える。まあいいか。植毛終わってからクリニックからこんな感じで赤ちゃん用のベビーローション、クリームタイプのローションもらえるんですけど、このローションは植毛したところをふやかす目的で使うので、マヨネーズみたいな感じでたっぷり使ってほしいです。どんぐらいかっていうと、こんな感じで、ニュルニュル。もう今これ十分な量ですけど、ニュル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 。もうこんぐらい乗ってても全然いい感じです。植毛して10日間ぐらいで植毛したところのかさぶたが綺麗に取れ切る時期になるんですけど、ちょうど9日とか10日ぐらいでこのローション残量がだいたいなくなります。たっぷり使ってると。ローションは節約しながらちまちま使うのではなくて、かなり大量に使ってほしいです。その方が植毛部に摩擦みたいな指のダメージ与える必要もないので、より健全な状態でかさぶたがふやかってかさぶたが綺麗に取れていくかなと思います。このベビーローションがなくなったら、まあ別に何でもいいんですけど、ドラッグストアとかアマゾンとかでクリームタイプのベビーローションを買ってください。両方とも同じような感じです。これはアマゾンとかドラッグストアで買うと600円とかそんぐらいで買えるかなと思います。ぜひ買っといてほしいなと思います。ベビーローション頭に20分程度つけとくと結構こびりついてきます。手動の霧吹きだけだとシュッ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 ってやって15分とかずっとこうやってやり続けるので、指とかこの腕がかなり筋肉痛になってしまいます。僕あんまりそういうトレーニング系なことはしたくないんで、電動の霧吹きを今愛用しております。これめちゃめちゃ良くて、液体の量も1リットルぐらい入るんで、いつも僕これ風呂場で使ってる時はお湯を4回ぐらい入れてザーってやります。つまり4リットルぐらい頭に霧吹きをずーっと20分ぐらいかけてのんびり霧吹きをかけてます。手でやると噴射力も自分の手のコントロールだけで後半から噴射力も弱まってくるので、ぜひ噴射力一定で電動式のもので霧吹きしてほしいなと思います。ボタンを押すとプシュッと出ちゃうんで今は押さないですけど、これかなりいいです。 Amazon とかで多分2000円とかそんぐらいするんで、植毛して10日間とか14日間とかその期間しか使わないと思うんですけど、こいつがあるとかなりお風呂時間が楽です。ぜひ買っていただければと思います。電動式の霧吹きだったら何でもいいんですけど、1リットルぐらいの容量がある霧吹きだと非常に役に立つかなと思います。これ僕が考えたことじゃなくて、植毛してきたいろんな人から YJ さん手動式じゃなくて電動の霧吹きの方が役に立ちましたよっていう情報をもらって、僕も実際その情報をもとに使っております。植毛のサポートをしてる中でいろんな豆知識情報、 YJ さんこういう便利なものがあったよみたいなことも教えていただけるので非常に役に立ってます。今これ僕前開きの服を着てると思うんですけど、これも僕の視聴者さんからのアドバイスで、下着で前開きのものがあります。全然エッチなシーンではないんですけど、この介護用の前開きの下着、 T シャツの前開きバージョンみたいな感じでマジックテープで留めるようなものなんですけど、これも家に8着ぐらいあります。植毛のとても大切にしたい時期だけ着る下着なんですけど、介護用前開き下着、介護用インナー前開きみたいな感じで調べると出てくるので、ぜひ購入していただければと思います。お仕事上スーツ着る方ももちろんたくさんいらっしゃると思うんですけど、こういう前開きのインナーとかがあるとかなり便利になるので、電動の霧吹きと前開きのインナーはぜひ購入していただければと思います。あとクリームタイプのベビーローションも、まあ大体植毛して9日後10日後ぐらいからこいつも使っていくことになると思うので、ぜひ買っていただければと思います。はい、そんな感じでかさぶたがどんな感じで取れたかは植毛して10日後ぐらいの動画でまた報告しようかなと思います。ではそんな感じでまた次回の動画もご覧ください。ではでは。薄毛は1年で治る。薄毛対策いろんな方法があるんですけど、植毛で薄毛をなんとかしたい方は僕に LINE の方で連絡をお願いします。LINE は概要欄に載ってます。こちらでーす。